ロシア人の前で使ったら全然違う意味に伝わるよっていう日本語を何個か紹介していこうかなって思います。イエーイ、もうここの、ね、音の響きがもう好きすぎてもうやっちゃうのよこれ。俺もここに入ってきた瞬間にイエーイって言ってるのいつも。入ってから初めてこのスタジオに入る時は一人でロシア語になるよ。大丈夫。もうちょっと発音よく言ってみるな。大丈夫。やばいな、この言葉は。大丈夫。に聞こえるじゃん、ロシア人からさ。大丈夫。大丈夫。大丈夫。って聞こえるね。聞こえるね。これどういう意味かというと、ケツにぶち込んでくれ。そう、ぶち込んでくれ。大丈夫。だから試合に行って大丈夫大丈夫って言ってると気づいて、大丈夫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 。次あれちゃんの次は山口。山口。しかも結構いい発音にしてもまあまあ聞こえる。いい発音にしてみて、あのロシアの発音にしてみて。山口。山口。確かに俺って超できる人みたいな。これはあの山口っていうのは何すごい雨になってきた。やば。どうしよう。どうしましょう。どうもせいひん発表するけど、いや山口、山口っていうのが何でもできる人みたいな。自分できないことはない、その何でもできる権力のある人、まあ、とにかく言うと自分で言うとちょっとかっこ悪いから、あ山口山口って言ってると、あこいつ自分で自分のことめっちゃできる人やなって、なんかそのめっちゃ私はすごいだろっていうのを言いまくってる人だなっていうためにやるね、まあ、とにかく全国の山口さんお気をつけください。で次無能が、無能がロシア語で、あ、でもそのわかる、いっぱい、うん、無能が、無能がっていうと、もうたくさんだから無能が何をかけたんじゃあ次会えるぞ。次は関西弁ね。うん。来たやんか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 。そのもん来たやんか。来たやんか。大きくするとこ一度んだら来たやんか。なんかね、あのこれ本当一応ちゃんとあのあれのために言うけど、全然差別用語とかでも何でもなくて、うん、中国人女性のことを来たやんか。男性の人は来たい。来たい。だから日本人の場合は、日本の女性はやっこんか。やっこんか。で、男性がやっこいです。前も言ったけど、ください。あ、ください。ください。そう。どの的に向けてこの正面を、そう。どの的に向けて正面引っ掛けたらいいんですか。こんな言葉使うって普通考えるけど使うかな。使うよね。ロシア語は使うのをください。酔っ払った時とかね。ください。あー、しっこ、ください。お店の前とかね。あ、これ、これ、くださいって言ったらもうちょっと、はーってなる。はーって怒られちゃうから気をつけてください。
はい、続きましてはイスクレア、イスクレア、イスクレア、はい、イスクレア、要するに意味はですね、イスクレアっていうのは、何も隠さずに自分の気持ちをちゃんと相手に伝えている人だなって、何も隠してないなって、楽くない。じゃあ、アリちゃんではないってことだね。はい、アリちゃんらしくない。次が、相撲取り。相撲取り。ちょっと発音よく。スマトリ。スマトリ。スマトリ。角度にスマトリ。うん、相撲取りって言ったら、見てって意味になるの。だから、相撲取りって言ったら、見て相撲取りがいるっていうわけじゃなくて、見てって言っちゃう。そう。スマトリっていう。でも日本でさ、相撲取りって言ったら、もしかしたら指を刺されて相撲取りって言われる可能性はあるけど、決してデブって言いたいわけではない。まあ、でもどっちにしろ指刺されて見てっていうのは何かしら悪い意味があると思うから。でも子供とかが、相撲取り。続きまして、ご来場のお客様にご連絡をいたします。先ほど降っておりました雨の方は晴れました。無事日が差しておりますので、お時間の方を潰されている方はとっととお帰りくださいませ大変恐れ入りますが、店内大変混み合っておりますので、ご来場ご購入されないというお客様、お帰りくださいませ。チンポンカンポン。はい、続きましての、ホイサッサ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 、ダメでしょ、カンカラカンカンやつでしょその意味とは、チンチン、やばくない、でもすげえスナックな言い方だよね、ホイサッサ。しかもホイサッサがそういう、まあ大きい声でもなんか言いたくない感じ。いや、やっぱちょっとこれからなんで俺さ、日本語でさ、チンコをしゃぶるって平気で言ってるのにさ、ロシア語でさ、ホイサッサってそんな簡単に出てこるんだよ。簡単に言ってるやん。いやでもめっちゃ悪い言い方だよ。そうやな、これはさらにすっごいスラングな悪い言い方だから、もしお子さんにね、今いらっしゃったら絶対覚えさせちゃダメ。絶対にダメだよ、本当にダメよ。長崎違う、それはなぜか。でも、おいしそうだった。逆に今まで行きたかったのが、私はなんだ、長崎これさ、なんかあのさ、気づいた時の破体験がすごいよね、これ。あ、破体験よ、これ、私たちからしたら。長っていうのが足かなっていうのから長崎やっていうのになったことよりも感動の笑いなの、それは。やばい、だって長崎ってのはションペンの中に足が突っ込んで
ていう、ね、であるみたいな。うわ、足、うわ、ちょっと動いたみたいな。いや、これ使うね。多分犬が通ってこうおしっこかけられてとか。あ、犬が通ってこうおしっこかけられてとか。あ、犬が通ってこうおしっこかけられてとか。